はい、生のキッチン横須賀さんです。はい、よろしくお願いいたします。また寒くなっちゃいましたね。ということで鍋にしましょう。今日は山形の方にはおなじみですよね、引っ張りうどんを鍋にしてみましょうね。本当に簡単ですぐ食べられますからね。材料です。はい、うどんは乾麺をご用意ください。人数に合わせてくださいね。そしてうどんだけだとちょっと寂しいので野菜も入れました。キャベツ、人参、しめじ、これ一緒に茹でましょう。でマストの薬味が納豆、そしてサバの水煮缶、長ネギ、生姜あたりでしょうかね。あとお醤油で味をつけていきますので、お好みの醤油用意しておいてくださいね。その他にアレンジとして白菜、キムチとか生卵、黄身が美味しいですよね。そして鰹節、梅干し、ごま油、マヨネーズなどお好みで、これマストじゃないですからね、用意してみてください。詳しいレシピは D ボタンでご覧いただけます。さあ、では作っていきましょう。今ね、カメラマンさんから寂しいって言われたんですこれだけなんですよ、材料ねこれがまず必要なんですよ。これで鍋にしていきましょう。お湯がたっぷり沸いております。はい、では乾麺いきましょうね。中ぐらいの太さですね。今日は 200g 用意しましたが、人数に合わせてください。はい、沸騰した中に入れます。ポイントです。これね、乾麺なんですよ。ぜひ乾麺にしてくださいね。ゆでうどんがあるからそれが楽じゃないって思うかもしれないんですけれども、塩で練ってるこの麺からいいスープが出るんですよ、塩気がね。あとはゆでうどんにはない独特のコシが美味しいんですよね。ちょっとシコッとした感じが美味しいので、これぜひおすすめです。で今お箸でさばいてたんですけれども、だいたい6分から7分ぐらいかかるんですが、途中で野菜加えてくださいね。でこうしなっとしたらもう加えても OK です。ちょっと人参とか硬いのでね、早めに入れちゃいましょうか。これ切るの楽ですよね。キャベツザクザク、そして人参だけ薄切りですが、しめじは石突き取れば OK です。はい、人参、あ、これ必ずキャベツじゃなくていいですよ。白菜でもいいですしね。あとネギたっぷりここに入れたりしてもいいと思います。少し野菜取りたいですからね。はい、しめじも入ります。でこれ時間通りぴったり茹でるよりちょっと早めぐらいの方がね、茹で上がりどんどん伸びていきますのでおすすめですよ。うどん見えなくなっちゃった。これうどんですよ。さあ、では茹でておきましょう。で茹でてる間に具を用意していくんですが、こちらでございます。これ必ず入れてください。サバ缶です。サバの水煮缶、はい、光ってますね。一時期すごい高騰したんですが、また落ち着いてるみたいですね。そして納豆ね。で粒いろんなサイズありますけれども、このうどんで食べるときちょっと小粒の方が食べやすいような気がします。この2つ必ず用意してくださいね。引っ張りうどん、これがあるとなしとでは大違いですからね。でお醤油ですとか七味なんかもあるんですが、その他にアレンジでこんなものがあります。白菜、キムチ、梅干し、そして卵の黄身、ちょっとねマヨネーズちょっとつけたりするとまた美味しいですよね。鰹節、そしてごま油、こんなものを用意しました。さあ、ポイントです。はい、これいろいろありますけれども、具は欲張らずほどほどにおすすめですよ。茹で時間の間に用意できないとうどんがどんどん伸びていきますからね。だからちょっと冷蔵庫にある少しずつ残ってる佃煮とかね、そういうものも用意してもいいと思います。マストはサバ缶と、あ、サバはね水煮缶ですよ。これ味噌味じゃなく水煮ね。このおつゆも使ってくださいね。あと納豆も用意してください。さあ、こんな感じに、もうちょっとですね、まだ時間かかりますが、もうかなりしとーっとこうつるーんとした感じになりました。あと 1,2 分茹でたいんですが、今日食べる時間をね長く取りたいので、ちょっとこんな感じですよっていうのを作りましょうかね。はい、では初めて見たっていう方もねいらっしゃるかもしれないので、麺が茹で上がりました。そしたら食卓に持って行ってください。はい、だーっとね。そして一人一人のこう器にうどん取ります。野菜も取ります。そしてここにサバ缶、そして納豆、納豆ね、これお醤油まだ入ってませんからね。そしてあれ、あとはネギと生姜、そしてお好みで七味なんかね、ちょっとパラパラっと振ってくださいね。味付けお醤油です。でこれね、お醤油だけだとどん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 お醤油飲むようになってしまうので、少しおつゆで薄めましょうかね。
これ温まりますよ。もういくらでも食べちゃうって感じですね。はい、こんな感じで仕上げてみてください。あとはお好みで卵とかねトッピングしていきましょう。出来上がりです。はい、完成しました。引っ張りうどん鍋でございますよ。はい、